今すぐ食べたい楽うまご飯です。教えてくださるのはフードコーディネーターの小橋ひろみ先生です。はい、こんにちは。よろしくお願いします。今日のメニューはこちらです。フライパン蒸しで作る韓国風茶碗蒸しということなんですね。はい、今日はですね、キムチの優しい辛みといりこだしの旨みが効いた新感覚な茶碗蒸しご紹介します。はい、蒸し器がなくてもフライパン蒸しで簡単に美味しく蒸し上がりますよ。キムチのシンプルな美味しさを味わえる茶碗蒸しになっています。あの茶碗蒸しと聞くともうこの色自体がどちらかというと新感覚な感じですよね。そうですね、キムチの赤が、ね、出てきてますよね。美味しそうですよね。どんな味になっているのか気になりますでは材料からご紹介していきましょう。はい、今日は4人分です。溶き卵、エルダマ3個、正味 180g です。水出し、いりこ出し 300cc 分、水 310cc に対していりこ 6g です。濃口醤油、塩麹それぞれ小さじ1/2、白菜キムチ 50g、 ごま油少々ご準備ください。はい、では作っていきます。お願いします。お願いします。まずですね、お出汁を、ね、取っていきたいと思います。うん、水にいりこを入れて一晩冷蔵庫で寝かせて水出汁の、ね、いりこ出汁を取っていきます。水出汁いりこ出汁、はい、この水出汁いりこ出汁は韓国風の旨味が効いたすっきりとした、ね、美味しさです。お味噌汁にも、ね、活躍しますし、あのじっくりと一晩旨味を引き出すことで、ね、とても美味しいお出汁になります。一手間が大事です。はい、そうですね、いりこの顆粒出汁を使われてもいいですよ。はい、でいりこの、ね、お出汁を使われあの取るときはですね、はい、このいりこの頭を取っていただきますね。そしたら真ん中に、ね、半分ちょっと割ってください。はい、そしたらここに腹綿も、ね、出てきますので、この黒い部分の腹綿も取って使っていただくと、でも雑味のないすっきりとしたお出汁ができると思います。はい、そしてですね、ボウルにこちらにいりこ出汁 300cc 分入れますね。で、合わせ調味料を加えていきます。濃い口醤油小さじ1/2です。はい、こちら塩麹ですね。こちらも小さじ1/2となっています。そしてキムチもね、ここに入れてしまいます。キムチもここで入れちゃうんですか。はい、入れてしまいます。白菜キムチ 50g です。もう混ぜていくだけでとても簡単なんです。確かに。はい、そしてですね、この溶き卵を正味で 180g 用意していただいて、はい、卵のコシを切るようにですね、しっかり混ぜてください。はい、だいぶ滑らかですね。はい、そしてですね、ここから目の洗いざるを使ってですね、卵をこしていきます。これは目の洗いざるというのは一つポイントですか。はい、はい、そうですね、あの茶こしなどでこすとね、なかなか卵がこせないんですが、すごい綺麗に素早くこせるんですよ。確かに確かに、スピード感ありましたね。普通のざるで大丈夫なんです。はい、こんな感じでね、しっかりこしてあげてくださいね。このこすことでですね、ざるでこすことでですね、とても滑らかで優しい口当たりの茶碗蒸し生地が出来上がります。知らざる者を食うべからずですね。ざる来ましたね。すいません。そしてあのしっかりね、このお出汁と卵と混ぜてあげたら、もうこれで生地の出来上がりです。そしてもう完成形の色に近づいてきましたね。はい、そうなんですよね、近くなってきましたよね。でこちらを耐熱器のココットなどに4等分にして流しておきますね。そして今日はフライパン蒸ししていきますので、フライパンにですね、 500cc の水を加えて、さらしの布巾を蓋に巻きつけてですね、強火にかけて沸騰させます。はい、で沸騰したらですね、ここにココットのままですね、ここに入れていきます。そしてまた蓋をして中火に落としてですね、6、7分蒸し上げてください。はい、で蒸し上がったものがこちらになります。いやいやいや、ね、あー、すごくもいい香りしてます。全体に火が通って、ね、表面がね、ふっくらとしたら出来上がりです。で仕上げにですね、このごま油を表面に塗り広げていただいて召し上がっていただきますね。いやー、今日はもうこのままね、いい作った私が試食するという方向で進
進めていきたいと思いますけれどもね。いい香りです。